こんにちは。今日はですね、今からすき焼きを作りたいと思います。これは三角巾の代わりです。タオルです。で、今セーフウェイっていうスーパーに行ってきて、そのセーフウェイで買ってきたんですけど、あ、でセーフウェイって何かというと、まずスーパーなんですね。日本にあるスーパーとほとんど変わらないで、ちょっと大きいです。なんか全体的に大きいんですけど、日本のスーパーと同じです。で、そこに行っていろいろ買ってきました。そしてセーフウェイが何か分かんない人は、ここにセーフウェイの他の動画を置いとくんで、もしよかったら見てください。で、すき焼きの具材を買ってきました。すき焼きの具材がこちらです。どうぞ。はい、そんな感じですね。でも実際作れるか全く分かんないんで、これから挑戦していきたいと思います。頑張ります。すき焼きの具材ですね。左から牛肉でも、これ薄切りがないので太いのを買ってきて切ります、自分で。で、これはなんかリークスって言って、ネギの代用品みたい、ってかまあネギらしくて、こっちのでも太いですよね、かなり。で、大根はまあなんとなく買ってみて、まあいらないと思うんですけど。で、ちっちゃいなんかキノコで、玉ねぎ2つに、まあ締めにうどん入れたかったんですけど、ラーメンしかなくて、ラーメン2つ一応買ってきて、でも札幌ですよ、札幌一番がありました。で、あとはエクストラフィルムの豆腐、超硬い豆腐で、で、ここ焼いてあるんですけど、どうやって焼き豆腐作ったりかよくわかんないですよね。で、あとは卵と6個入りとお米です。日の出っていう米です。いやー、なかなか疲れました。では切っていきたいと思います。てか、もう半分切ってます。で、もう涙が今止まらなくて怖い。手つきは良くないので、もう慎重にいきます。カッカッパチパチパチ、カッカッカって感じではできないです。おっと、ダメだ。涙が止まらない。ちょっと太いな、もうちょっと。あ、で、これは切り落とす。で、細く切って、いや、でもちょっと食感が楽しみたいので、いや、ルームメイトの手つきと全然違いますね。ルームメイト本当料理うまいんですよ。なので、ルームメイトの動画もここら辺、どっかに置いておきます。ここら辺にルームメイトとパスタを作った動画です。まあ、ルームメイトがパスタを作った動画なんですけど、正確には。よし、こんなもんか。じゃあ次はこの長ネギを切っていきます。涙が止まらないです。これすごい太いんで、どうやって切っていったらいいかもまずわかんないんですけど、とりあえず、こっちかな、こっち、いや、こっちだ多分。ちょっととりあえずバサッと、うお、半分にして、どのぐらいの大きさにしたいんだろう。でも縦に切りたいな、どっちかというと。まず太いので、おっと、おっ、いい感じじゃないですか、長さ。おっと、落ちた。よし、じゃあこれをもう一回、これで食感が楽しみたいし、じゃあもうこのまま入れていきます。今ザルに入れて水切ってきました。水を、今切ってます。じゃあ、あとは何をしようかな。あ、そうだ、お肉を薄切り、まあお肉厚でいいや。お肉厚で切るんで、とりあえず今から、出汁とかを作っていきたいと思います。これから出汁を作っていきたいと思います。まずここに 600ml、3カップの水を入れています。で、そしてそこに2枚、昆布を入れようと思います。いいのかな、これで。よいしょ。で、昆布出汁の、昆布出汁を取ります。30分ぐらい待ちます。よし、では次は、牛肉を薄切りにしていこうと思います。牛肉、よいしょ。いやー、でも全部食べるのもったいないな。なんか明日も自分で自炊しないといけないんですよ。うわー、大きい。とりあえずどのぐらいだろう、大きさ。このぐらいかな。よいしょ。いや、将来なんかお店開きたいなって思ってて、レストランで。で、ここの牛脂も取っておきます。これを最初の牛脂として使います。牛脂が売ってなくて、もうこれ切ろうって思って。よいしょ。そうなんですよ、将来レストラン作りたい、開きたいなって思っていて、以前僕は、スペインレストランとスペインレストランで働いてたんですね。なので、その時に働いててなんか面白くて、定年したら焼き鳥屋でも開こうかなと。まあ、なんか何かしらの料理店を開きたいなって思ってます。その時は皆さんぜひ来てください。
板金屋さんみたいなすごく憧れます。でなんとなくこうちょっと叩いて伸ばします。どうしたらいいんだろう、こうか。あ、いや強く叩こう。なんかステーキみたいになってる。てか多分ステーキの肉ですね。アメリカでは薄切りの牛肉は売ってないんですよ。あのアジアマーケットとかに行かない限り。僕は今日普通のアメリカのマーケットに行ったので売ってなくて、で、薄切りにしていこうと思います。え、怖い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 。薄切りですよね。歯が通らない。うわー、これなんかダメな気がしてきた。ちょっと待ってくださいね。まずどうしたらいいんだこれ。こうか。うわ、薄切りできない、失敗。うわー、ダメだダメだ、これすき焼き用の肉じゃない。うわ、しかも肉の色が変わってきてる。あ、もう熱で、手の熱でやばい。いや、もう切っちゃえ切っちゃえ。なんとなくでいい、なんとなくで。おーし、よし、できたできた。色が変わったら美味しくなくなっちゃうから。うわー、ダメだダメだ、もうちぎれてますね、肉が。もうだったら半分に切っちゃえまず。そして刃を通していこう。あんま強く押したら色が変わっちゃう。おーし、よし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 。これ包丁いいの買わないとダメだな。メイドインジャパンではあるんですけど、一応。お、よしよしよし。それが自分の腕がないだけなんですよね。よいしょ。なんかどっちかというともうなんか小さい焼肉みたいになってますけど。よいしょ。お、ちょっと上達してきた。お、もう切っちゃえ。薄いですね、これは薄い。あー、いやー、薄くないか。まだ薄くないですね。もういいやもう投げやりだ。よいしょ。なんか薄切りの切り方最初に調べとけばよかったんですけど、もういいや、お腹に入ってしまえば全部一緒。もうガサツですみません。お、これ薄いですね。ということはまず半分に切ればいいんだ。半分に切って、で適当なところで、ここに包丁を入れるのが難しいですね。思ったよりないですね。なんかすぐ一日で絶対食べちゃいますね。よいしょ。ダメだ。うわー、すき焼き食べて、早く食べたい。すき焼きの食べ放題みたいなの行きたいな、今すごく行きたいです。ていうか美味しいすき焼きを食べに行きたい、まずでも自分で行きたい。自分で作れれば一番。ダメですね、ここカットでもう早送りで。よいしょ。もうステーキですね、ステーキの、すき焼きじゃなくてステーキ焼きにしましょう。よいしょ。ちょっと手切ったし、いや無理、薄く切るのはもう諦めです。じゃあこれから作っていこう、すき焼きを。あとなんとなくキノコも買ってみたんで、キノコも入れます。ここをまず切断して、うわお、ここを切断します。そして半分に切って、半分に切って、あれ、なんかいいのかな、こんなんで。でこれを3等分にすればいいんだね、確か。これも確かいつも捨ててたんですけど、なんかおばあちゃんに聞いたら食べれるよって言われて、小さく切ればいけるって言われて小さく切ります。よいしょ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 。留学に来て伸びた力はもちろん英語力もなんですけど、料理力もついたと思います。日本にいる時は全然作ってなかったんですけど、やっぱりこっちに来たら作らざるを得ない状況にいるので、はい、では出汁を待ちたいと思います。完全に忘れてました、豆腐を切るの。豆腐も切っていきます。これはオーガニックの豆腐です。
よいしょ、よし。でも焼き豆腐ってどうやって作るんだろう。そのまま焼けばいいのかな。なんかバーナーとかで焼いてる人は見たことあるんですけど、バーナーないんで。よいしょ。うわー豆腐、うわー豆腐美味しそう。冷やっこで食べたい。水を捨てよう。まずよし、そして豆腐を切っていきます。なんか手に乗せて切ってますよね皆さん。ちょっと、ああちょっと汚い、汚いっていうか肉がついてますね。では切っていきたいと思います。どんなんでしたっけすき焼きの豆腐って。あんま日本でもすき焼き食べてなかったですね、そう考えたら。手に刺さってそこで止めればいいんですよね。そのままいったらザクッといっちゃうんで怖いですけど、いいのかな。これでいっか。あー痛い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 よ。あの指の間刺さりました。よしできた。いいやこれで全部置いといちゃう。よし豆腐完成。昆布だしの方がもうできてますね。30分経ちました。そしてこれに今から加えていくのが、醤油 200ml とみりん 200ml です。こちらですね、みりん、キッコーマン、どっちもキッコーマンのみりんと醤油入れていきます。で 200ml ってこれお茶碗1杯なんですよ、さっき測ってみたら。なのでそれでいきたいと思います。醤油200、結構多いな。ちょっと塩分控えめでいきたい。180ぐらいでいいよ。そんな入れんの。では入れていきます。昆布出すのかな。出すか、昆布は出すか。じゃあ昆布ちょっと出し、避難所がないな。お皿でいいや。このお皿に昆布を出します。昆布ってこんな広がるんだ。ちなみに昆布は、北海道日高産切り出し昆布を使っています。最初はこんなに小さかったんですけど、もう広がってこんなに大きくなった。わっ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 。そして醤油を入れていきます。 200ml ですね。うわ結構入るな、こんな入るんだ。でみりんも200ってちょっとびっくりなんですけど、これ300しかないんで全部じゃないですか、ほぼ。でも甘いでしょ200も入れたら。ちょっと100ぐらいで、100で止めときます。で後から味は調整できるんで少なめにいきます。うわーすごい。でうん、わー醤油とみりん混ぜたらいい匂いしますね。そして昆布だし、ちょっと味見しよう。よいしょ。この木のスプーンは台湾で買ったやつです。ちょっと混ぜて味見しよう。うん、あー美味しい美味しい美味しい。あでもそんなにしつこくなくて、あもっと醤油入れた方がいいかもしれない。ちょっと後から味は調整していきます。で忘れてました、砂糖も1スクープ入れていきたいと思います。大さじ1杯っていくら、何ミリリットルなんだろう。まあとりあえず1杯にし、いや 1.5 杯にしとこう。1杯じゃちょっと足りないかも。そして一煮立ちさせていきます。別のフライパンで炒めていきます。これは牛脂ですね、ラードですね。よいしょ、火、これをパンをつけないとダメですね。どこに置けばいい。よし、そして煮えにくい順って書いてあったので、肉はすぐバッといけると思うんで野菜から入れていこうと思います。煮るんじゃないの、炒めていいのかな。まあいいや。では入れていきます。うわうわでっかいな。まあいいや、水分含んでるから小さくなるはず、多分。これ油は入れなくていいのかな。よいしょ、あれ音がしない。よいしょ、怖いな。いや独身男性学生の一人旅じゃない、一人料理です。これほど悲惨なものがあるでしょうか。よいしょ、いやー誰か作ってくれる人できたらいいのにな。よいしょ、
さて野菜はだいたい入れ終わりましたと。近いな。でもこれ2つともつながってますね。では作っていきたいと思います。重大な事実に気づいて、これ炒めるんじゃなくて煮るんでした。でもうこの中に入れろみたいな感じなんですけど、ちょっともうまだこれが煮えきれてないので、今ちょっと水を入れて蓋をして蒸してます。もうダメです、わけが分かんなくなってきました。でこっちがまだ熱くならないんで、というかそうですね、これを熱くしていかないと。おお、よし、はい、頑張ります。もうこれ、すいません、昆布も入れてみたんですけど、これもう全部こっちに入れてみました。ただこっち結構深いんで、まだなかなか煮えたぎらなくて、でもう牛肉入れていきたいと思います。ほらよ、いやもうなんかすき焼きというか、何なんすかねこれ、もう見た目もうすき焼きじゃないっすよね。いやまあこんなもんっすよ。でも味は多分美味しいと思うんで、これから味は調整していきたいと思います。美味しそう。では焼き豆腐を作っていきたいと思います。ではこれから焼き豆腐を作っていきたいと思います。どうやって作るんだろう。焼き豆腐と書いてあるので焼けばいいんですよね。いやもうこれあのうまい焦げ目とかつけれない気がするんですけど、焦げちゃいそう で今、すき焼きの方はこんな感じになってます。もう闇鍋ですね、闇鍋。油も引かなかったんですけど、いいですかね、油引いたらなんか違う風になりそうです。さてどうだ、これ横にした方がいい気がしてきた。よいしょよいしょ。うわ、でも匂いは明らかにすき焼きです。やはり昆布だしと醤油のいい匂いがして、みりんも入っていて砂糖も入っていて、あー日本思い出しますね。久しぶりの日本食食べます。じゃあどうなるか、豆腐ちょっとずつ焼き豆腐になってませんかね。ちょっとだけ茶色っぽくなってます。あーでもこれ、うわ下くっつけつきますね。こちらこんな感じです。ちょっとお肉一つ味見しました。めっちゃ美味しいです。これどうしたらいいんだろう、なんか茶色っぽくしたらいいから、このタレつければいいんじゃないかな。このタレをつけて、タレをかければもうなんか茶色っぽくなるよね。焼かなくても茶色くなるという。よいしょ、焼き豆腐になっちゃうな。いいのか、焼き豆腐作ればいいのか。でもバーナーで焼いたみたいな雰囲気じゃないですか、お店で出てくるのって。あ、ダメだ、もう火が強い。このぐらいにしてもう入れちゃいます。もう茶色ですね、茶色です。食べます、入れていきます。ではここに豆乳、よいしょ。うわー怖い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 、うわうわうわ、動画撮りながら難しいですね。アシスタント欲しい。あー、よいしょ、うおー、いや何なのか分かんないですね。でこれでも牛肉をこっちにのせて、緑の野菜をこっちにしたらちょっとすき焼きっぽくなるはず。もう少し肉を買ってきてもよかったと思いました。ちょっと野菜の方が多いですね。まあ完成ということでいいんじゃないでしょうか。肉をここに置いて、あの白滝みたいな一応あったんですけど、美味しくなさそうだったので、なんか日本の白滝と違ってパスタって書いてました。ノンファットパスタみたいな感じで、確かにそうなんだけどって思って、では食べていきたいと思います。完成です。溶き卵を作っていきたいと思います。いやアメリカの鶏卵ってなんか食べれないって噂は聞いたことあるんですけど、僕は果敢にチャレンジしてみます。であの前生卵で卵かけご飯も作った動画はここら辺に、ここら辺に置いとくので、もしよかったら見てみてください。はい、すき焼きいただきます。ちなみに出来上がりはこんな感じです。ちょっと見栄え悪いですけども気にしません、一人なんで。いただきます。では実際いただいていきたいと思います。いただきます。こんな感じです。見えるかな、角度がちょっとあれですけど、まあすき焼きです。いただきます。生卵と一緒に、肉と長ネギからいきました。
時に、あー泣けてきた。あー今まで食べたすき焼きの中で一番美味しいです。自分が作ったからですね。それではこれくらいに失礼します。バイバイ。